はい、じゃあ続きです。天下一武道会、天下一武道会場か。はい、ここからやっていきます。いやー懐かしい、ついにまたこの日がやってきたのですね。あー、え、4年に1回だったっけ、3年に1回だったっけ、天下一武道会3年に1回だっけか。結構じゃあ年取ったわけですね。 3つ4つ年取ったわけですね。ところで悟空のやつは来とらんようじゃの。何やってんだ悟空のやつ、受付終わっちゃうぞ。来るわよ、あいつ楽しみにしてたもの。ちょっとあと3分よ。あれ、どこ行ってた、行ってらしたんですか。いや、ちょっとな、そのトイレにな、自分の受付ですね。よう、誰かと思えば亀仙人ではないか。ふん、なんじゃ鶴仙人か、まだ生きておったのか。ヒヒヒ、相変わらず口も顔も悪いの。いやー、バカバカしい話を耳にしたんでな。お主の弟子どもがこの前の天下一武道会で活躍したそうじゃの。そこで本当の武道をみんなに見せてやろうと、わしの弟子どもも参加してやることにしたんじゃよ。はい。へへ、すまんの、優勝はわしの弟子のいただきじゃよ。恥をかかんうちにとっとと帰った方がいいんじゃないか。ははは、それギャグのつもりかな。相変わらずセンスのないやつじゃ。何よこのつるっぱげ。黙れこの中途半端ハゲ。いや、なんだこの低レベルな。結構長い時を生きてきたこの二人だけど、なんかちょっと低レベルなこのね、言い争いですよね。行くぞ、アホの相手はしとられんわい。こりゃ試合が楽しみじゃわい。はい、というね。なんですかあの嫌なクソじじいは。ふんつる仙人中かつてのライバルじゃよ。そんなことよりあと1分しかないぞ。待て、来た来たぞ。ランチさんなんか割とこう溶け込むようになりましたね。おいみんな、悟空だ。はあはあ、おっす、久しぶりだな。みんな元気だったか、ヒヤヒヤさせおって。武道会に参加される選手の方は予選を行いますので会場にお入りください。いよいよ始まるぞい。待て、受付してねえだろそもそも。まあいいか。はい、つだものがいっぱいいるんだね。うへえ、この前よりもっと増えたみたいだな。じいちゃん、おお久しぶりじゃ、また会ったの。やっぱり来たんだね。おら今度はじいちゃんに勝てるといいな。新しい必殺、マジか。ちょっと見てみよう今このタイミングで。マジで、なになに、何覚えたのよ。わからんな。え、気候派か、違うような。気候派前から覚えてたよね。多重急降下タグ気候、あれ違う、気候派覚えたのか。いまいちよくわからんな。多重残像剣、じゃあ気候派前から覚えてたよね。うん、覚えてたよね。何を覚えたんだ。じゃんけん三段攻撃を前からあったし、よくわからんな。え、急降下アタックもあったしね。まあいいか、行くか、行きましょう。はい、あーちょっとごめんなさい。よいしょ、行こう。はい、ほうほうほう、さらに修行積んだようじゃの。これでちょっと待って、今これセリフ読んだから、これで発生したとかはないよな。変わってないか。ああ、あー発生してた。逆カメハメハ、ちょっとこれ使ってみようか。ここに入れて、後半も使ってみたいんだけどね。どんな感じなのかな。ハメハメハを、まあこの辺に入れとく。はい、オッケー。本日は第22回天下一武道会にはるばるお集まりいただきご苦労様です。今大会より3年ごとの催しとなりました。あ、やっぱ3年ね。前までは5年だっただっけか、4年だったっけか。予選を戦う選手はなんと182名もおられます。
この中より選ばれるのはたったの8名。厳しい戦いであります。はい、71番2ブロックの後半か。オラは1ブロックの後の方だ。ヒヤッとしたぜ。オラは1ブロックの前半だ。じいちゃんはどうだ。ふむ、わしは178番じゃから4ブロックじゃの。よかった、みんなバラバラだ。では天下一武道会出場選手を決める予選試合を行います。各ブロックの部隊の近くに集まってください。はい、ルールを説明します。1対1でこの部隊の上で戦い、下に落ちたり気絶したり参ったといったら負けです。早速1ブロックの予選を始めます。1番と2番の選手は台に上がってください。さて、いきなり負けないようにしなきゃな。ふん、我が像が。それでは始めてください。はい、気絶2番の勝ち。すげえな、かなり鍛えただろう。まあな、見て、見ろよ、クリリンがやるみたいだぞ。はい、はじめ、いつでもいいですよ、かかってきてください。クリリン もね、相当な自信をこう身につけたような感じですけど、生意気な口聞くじゃねえか、このタコの赤ちゃんがよ。ドーンとね。3年前とは比べ物にならんくらい腕上げたな。いやいや、今のなどで驚いてもらっちゃ困るな。くく、あの程度で得意になるとは。おめでたい奴らだぜ。うん？来たー。なんだおめえ。無天浪士様のライバルの鶴仙人っていう嫌味なじじいの弟子だ。お前らこの俺と予選を戦わなくてラッキーだったな。消えろ、ぶっ飛ばされんうちにな。うお、やむちゃ、行くね、ぐいぐい。ほう、異性だけは一人前だな。3ブロック99番100番の方、手番だぜ。まあ、せいぜい頑張るんだな。はい。ああいうやつに限って大したことないんだ。いきなり負けたら笑ってやろうぜ。いやあ、あいつすげえやつだと思う。そうか？うん。はじめ！はい、はい。気絶99番の勝ち。やるな、あいつ。だけど、むちゃくちゃすごいというほどでもないぜ。バカめ、予選から手の内を見せるか。それでは1ブロック次の予選を行います。これはカットかな？どうかな？いよいよ悟空の出番か。お手並みを拝見するかな。おい、あれ、チャパ王じゃないか。悟空のやついきなりとんでもない相手と。とにかく凄まじいほどの達人らしい。やばいかもしれん。へへん、俺には尻尾攻撃があるもんね。あ、そうか。天下一武道会じゃ入部は使えない。あー、これバトルありだわ。はい。チャパ王。安心せい、殺したりはせんからな。サンキュー。よっしゃ。おー、強くなってんねー。よいしょ。はい。ああ、もう結構やっぱ、戦闘力使うわ。なるほど、ただの言葉ではないようだな。へへ。恨むなよ、敗北を知るのも修行だ。ちょっと待って。よいしょ。ガード。はい。ああ、外した。連続回し蹴り。あれ、行かない。行きまへんな。連続回し蹴り。ゲッ。だ、ハッシュ剣。倒しちゃったよ。グフ。へへ、強いでしょ。戦闘力がアップ。はい。28番の勝ち。やったぞ、やったぞ。いいのか、悟空最初から飛ばしてるとバテちゃうぞ。全然思い切りやってねえよ。俺は手加減しねえとあの人死んじゃうもんな。おめえたちのような強いやつ早くて思いっきり戦ってみてえな。まずいかも、わし。いやいや、亀仙人もね、たくさん修行積んできたらしいですからね。この3年間、通おう。やっぱりすげえな、あのじいちゃんは。そして予選試合は駒を進め、182名もの選手はその数をどんどんと減らしていった。無天浪士の弟子である3人は見事に8名の選手の中に残ることができたのである。そして178番の勝ち。武道会出場決定。悟空とあのじいさんには渡りたくないもんだな。みんなに知らせてこようぜ。そうだな。もうすでにやむちゃ弱き発言ですよね。すごいやったじゃない。また3人揃って出場できたわけだ。無天浪士様が見えませんね。ずっといなかったわよ。人混みの中で痴漢でもしてるんじゃないの。
誰が痴漢じゃと、わしはこっそりと予選試合を見とったんじゃ。見ておられたのですか。うむ、3人ともとも目を見張るばかりの上達ぶりじゃった。今回は優勝を狙えるかもしれぬな。はい、頑張ります。間もなく天下一武道会を始めます。選ばれた8名の出場者が集合してください。いよいよだぞ。よし、頑張るぞ。よし、行け。はい、くじ引き、これからくじ引きなのかな。じゃあ読んでいきましょうか。くじ引きで我々3人が相打ちにならないように祈りたいですね。まったくだ、こうお前らドンガメチームが生き残れたとはな。よほどのカスしか予選にはいなかったようだな。お前こそあんな腕で残れたとは運だけはいいようだぜ。はい、出場者の皆さん集合してください。対戦相手を決めますので、名前を呼ばれたらくじを引いてください。ではまずジャッキー・チュンさんから。4番、第2試合です。次はヤムチャさん1番か、パンプットさん7番です。天津飯さん2番。第1試合でヤムチャさんとの対戦です。気の毒にな、いきなり消えるとは。これすごいよね、ヤムチャのこの自信。そのセリフはそっくりリボンでもつけて返してやるぜ。クリリンさん6番です。はい、第3試合、お次は男オオカミさん3番。はい、では第2試合でジャッキーさんとの対戦ですね。続いてチャオズさん、餃子じゃないよ、チャオズだよ、5番。では第3試合、クリリンさんと対戦です。ヒューはのチビか、悟空と当たるんじゃないかとヒヤヒヤしたぜ。ということは残った孫悟空さんは8番ですね。第4試合でパンプトさんと対戦です。おめえオラが8番だってよくわかるな。本当だ、やるなおめえ。これ、うん、ま、ちょっとこれアニメだとね、ここあのゲームだ、このゲームだとちょっとさらっと流しましたけど、アニメだとここでちょっとね、コメディ要素が盛り込まれるんですが。はい、試合は一本勝負です。ブブ隊から落ちたりダウンして10カウントを取られたり、ギブアップをしたら負けとなります。放送で呼ばれましたら表のブブ隊に登場してください。確かこれあれじゃなかったっけ、ナムさんも行ったような気がした。ナムさんいるね、確か出場手がエントリーしたんだけど、確か天津飯に予選で負けたような気がしたけど、あれでもどうだったっけ、記憶が曖昧。まあそうだとしたらこのゲームの中ではちょっとカットしたのかな。うん、まあいいや、行くか。はい、ブブ隊、大変長らくお待たせいたしました。ただいまより第22回天下一武道会を始めます。果たして天下一は誰か。それでは第1試合、はい、ヤムチャ選手と天津飯選手どうぞ。来たね、あっという間に白目を向かせてやろう。それは楽しみだな。それでは始めてください。はい、 こいつ想像以上にできるぞ。うわ、もう弱気なヤムチャ。よし、とっておきを見せてやら。カメハメハー、すごいよね、跳ね返した。この時点でもうカメハメハウ出たからね。クソ、カメハメハウ跳ね返すとは。ヤムチャ危ねえ。はい、ぐわっ、これ何が起こったかっていうと、そうそう、足をね折っちゃったんですよ。足を骨折しまってるぞ。勝負の判定はどうなったんだ。いや、ヤムチャ選手はとても試合を続行できる状態ではありません。よって天津飯選手の勝ちといたします。ひでえやつだな、ヤムチャはすでに気を失ってたんだぞ。知ってたくせにわざとやったな。殺されなかっただけありがたく思えよ。俺は優しい男だからな。うわー、嫌な感じ。天津飯この頃はまだちょっと嫌なキャラですからね。ヤムチャの仇はオラが試合で絶対に取ってやるからな。ははは、お前が決勝まで残れるのか、残るのか。ヒヒヒ、よくやったぞ。鶴仙流の恐ろしさを思い知っただろう。はい、では第2試合を始めます。ジャッキーチュン選手、男オオカミ選手どうぞ。へへ、ぶちのめしてやるぜ。はい、ちょっと因縁っていうか、男狼の方がちょっと因縁深いんだよね。場外、ジャッキー選手の勝ち。ちょっとここカットしてんのか。まあいいか。さて第3試合、クリリン選手対チャオズ選手。クリリン選手はご存知、亀仙人様のお弟子。チャオズ選手はライバル、鶴仙人様のお弟子。
またもや鶴亀合戦が始まるのであります。はい、何考えてんだかわからんやつだな。では始めてください。はい、驚け、攻撃してやる、ドドンパーなっていうね。なんだあの技は。ドドンパだって、タオパイパイってやつと同じ技だ。お前今誰と同じ技だと言った。なんだよ、俺はやっつけたタオパイパイって殺し屋と同じだって言ったんだ。タオパイパイ様が、お前本当にタオパイパイをやったのか。なんだよじいちゃんまで、やっつけたよ、苦労したけどな。なんてやつだ、あの世界一の殺し屋タオパイパイを。タオパイパイは鶴仙人の弟だ。うん、腹が一時グギーで、てめえ蝶の、もうその流れの中でね、もう一方こっちはみたいな感じだけど、そうか、あの開いた両手から超能力を、だからあいつキックしかできねえんだ。ということはあの手さえ何とかすれば、はい、9-1はあわわわはい、場外クリリン選手の勝ち、答えはパーだ。さあ算数の修行もさせておけばよかった。まあこの辺でちょっとあの亀仙人の修行の方がね、生きたっていう感じ、勉強もしますからね。それでは第4試合を始めます。それではまずパンプット選手、なんとパンプット選手は2つの武道選手権で共に優勝を飾っており、この大会で優勝して世界完全制覇を狙っております。では対する孫悟空選手どうぞ、うん、孫選手はやはり亀仙人の弟子の一人でありまして、全体大会で好成績を収めております。さあ注目の試合です。果たして勝利を手にするのはパンプット選手か、はたまた孫悟空選手か。では始めてください。はい、負けるな悟空。よし行こうか。君も運が悪かったと思ってこの勝負諦めるんだな。あんたはまし強そうじゃないね。お互いにこう相手を見下してる感じだけど、まあいいでしょう。はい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 、よし、たまね、オッケー。はい、連続ジャブ、あー多分これ食らえばピー寄ってたかもしれないね。あー連続回し蹴りが発動せんぞ。よいしょ、あー発動しないうちに倒しちゃったわ。まあいいか。そんな、はい、戦闘力アップ、新しいパンチ技、何かな。新しいパンチ技、ちょっとダッシュ、わからん、ダッシュアタックか、ダッシュアタックかもな。ダッシュアタックって前なかったっすよね。じゃあ爆裂、あ、じゃあ、うん、じゃあ爆裂パンチはある、覚えてた。ダッシュアタック、手刀も覚えてたしね。まあいいか。はい、どんどんサクサクいこう。もうはい、あいつただものではなかった。なるほど、タオパイパイのやつ本当に倒されたのかもしれん。これでやっと面白い大会になってきましたよ。ではこれより準決勝を行います。天津飯選手、ジャッキー選手どうぞ。あ、来たね来た来た。前大会の優勝者であるジャッキー選手と圧倒的な強さを見せる天津飯選手、注目の一戦であります。お手並みトップと拝見させてもらうぜ。では始めてください。はい、お主それほどの実力を持ちながらなぜいつまでも鶴仙人などについておるのじゃ。お前の知ったことではない、師匠悪く言うとただでは済まさんぞ。わしは別に大したことを言っておるわけではない。明るく笑ってのんびり暮らした方がこの世は楽しいと言っておるだけじゃよ。わかった、そうか、そうじゃったか天よ。その父は亀仙人じゃ。亀仙人が変装しておるのじゃ。そうか、そういうことだったのか。大層な御託を並べやがって、お返しに面白いものを見せてやるぜ。カメハメハーとな。カメハメハ、まさかこれほどの腕とはの、全くあっぱれじゃよ。わしは嬉しいぞよ、ゾクゾクするわい。明るい道を歩んで大物になれよ。でわざと落ちるんだよね。こういう若者たちが現れるのを楽しみに待っておったのじゃ。これでわしはまたのんびりと暮らせるわい。あ、場外天津飯選手の勝ちです。
なぜだ、なぜわざと負けるんだ。なに、まともに戦って負けるのが情けなくて嫌になっただけじゃ。違う、あいつはまだ全力出し切っていなかった。さて、どんな時代がやってくるかの。では引き続き第6戦を始めます。いいっすね、亀戦にいいっすね。身分をわきまえるというか、ね、決してこうえらいでかい顔をしないっていうかね、うん。悟空、手抜きで戦ったりしやがったら俺は一生恨むからな。うん、当たり前だ、当たり前だのアキラ。どういうことだ、なぜ無天狼士ともあろうものがわざわざこんな大会に出たのだ。なに、単純なことじゃ。我が弟子たちのためじゃ。天下一武道会の安全で優勝してみ、自分は世の中で一番強いんだ、などと調子づきおって向上心がめっきり失せおる。若い者にありがちな罠じゃ。なるほど、これで分かったぜ。俺のあまりの強さを知り、弟子の優勝はありえない。そう思ってあんたはわざと俺に負けたんだ。ただし、あのまま戦っていても俺は勝ったがな。それはちょっと違うな。わしの弟子には優勝したくらいでダメになってしまうような愚か者おらぬというのが分かったからじゃよ。これでもわしが出るまでもない安心じゃ。もちろんお主も愚か者ではない。お前さんは悪人にはなりきれや専用だし。なんだと、わしは客席から観戦する。お主も頑張ってな。良い試合を期待しておるぞ。うん、なるほどね。思いっきり行くから覚悟しろよ。おう、悟空こそな。では第6試合始めてください。負けるな、悟空。はい、来たね。後にも先にもクリリンとの初めてね、最初と最後の勝負。よし、修行の成果を見せてやる。クリリン、だいぶ修行したみてえだな。来ますぜ。連続回し蹴り、こう張って打ってみたいんだけど、ちょっと出ないんだよな。はい、あー、やっぱで発動しないな。なんで発動しないんだろうね。そう難しいコマンドでもないんだけど、うん、ダメだ、発動せんわ。やばい、間に合うかなと思ったけど間に合わんかった。うん、なんで発動しねえんだ。こっちは、あ、やっぱ発動、ごめんなさい。ちょっとね、何こいつ一人でぶつくさ言いながらやってんのって話になるんだけどね。いやー、発動しねえな、ほんと。まあいい、諦め。あ、やば、やべ、ガード。腕を上げたな、俺はワクワクするぞ。余裕あるな、俺はドキドキするぞ。はい、あれ、やっぱ発動しない。まともに戦ったら勝ち目はないぞ。よし、尻尾、えいとね、演技でしたね、悟空の。そんなお前、尻尾にいられると力が抜けちまうんじゃ。俺は尻尾も一生懸命鍛えたんだ。だからもう尻尾握られても平気さ。嘘。よし、いいもん見せてやるぞ。でもどこだ、消えた。はい。はい。うわー、やったー。戦闘力アップ、新しい防御技。防御技使わないけど、一応見てみましょうか。はい。まあ、クリリンに勝ちましたとね。まあ、このゲームなんかあれだよね。バトルどうこうとか、ね、レベル上げるとかそういう感じのゲームじゃなくて、本当になんかこう残像剣カウンターを本当になんかこう足跡をたどるみたいな感じのゲームですよね。はい、孫選手の勝ち、やったー。これはなんとあっけない幕切れです。突然出現した孫選手にびっくりして場外に落ちてしまいました。何が開けない幕切れだ。猛烈なスピードで左右にフットワークをしながら少しずつ近づき、姿を見せたあの一瞬に首都を8発も浴びせたのだ。へへ、悪いな、オラが勝っちまった。チェーン、全くお前の強さにはかなわないよ。へへへ。さあ皆様、いよいよ決勝戦です。果たして優勝を手にするのは天津飯選手でしょうか、はたまた孫悟空選手でしょうか。まさに今世紀最大の注目の試合です。はい、よく見ておけ。こんな試合は二度と見られんかもしれぬ。はい、
我が弟タオパイパイの仇、ましやつる、うん、じゃあ亀仙人の弟子負けられん、はい、はじめ来たね、負けるな悟空、いよいよ大詰めよ、天津飯、亀仙流の孫悟空か、こいつにだけは負けられない、本当にすげえやつだ、ワクワクしてきたぞ、はい、戦闘力を貯めて、やばい敵が早いか、よっしゃ、ちょっと攻撃、向こうも攻撃のタイミングでこっちに技入れますね、よいしょ、よし来た、入った、 OK、 へへー、嬉しいぜ、お前のやつがいたなんて、この俺がワクワクするなんてな、優勝は必ず俺様がいただく、そうはいかねえぞ、くそー、ピオラねえのかい、ピオラねえのかい、じゃあもう一回行くぜ、よいしょ、あら、くそ、うまくいかんな、もう一回行きます、連続回し蹴り、オッケー、くそ、ピオ、あ、イベントかこれ、多分ピオラなかったもんな、ギーが、か、体が浮かねえ、あー、例の下りか、オッケーオッケー、いき、汚えぞ、ち、うん、ちっきしょう、汚えことにして、汚えことして、なんだと、汚い、くだらねえちゃもんつきやがって、いいよ、またやるならやってみろよ、やれちゃうず、は、はい、はい、動きが止まる、おーっと、突然調子の落ちた孫選手、急に動かなくなりました、まあ、まさか、今だ、殺せ、殺してしまえ、なるほど、そういうことだったか、チャウズ、お前の仕業か、さっきから、うん、術を解け、術を解くんだ、俺はこんな勝ち方したくない、 お師匠様、バカモン、勝負などどうでもよい、そいつを殺すんだ、命令だぞ、殺せ、殺すんだ、天津飯、やめるんだ、ビク、ん、動ける、動けるぞ、天津飯、お前逆らったな、師匠であるこのわしに、はい、まあ、私はただこの試合だけは思いっきり戦ってみたいのです、うん、手助けはいりません、実力で必ず勝ってみせます、わしは殺せと命じたんじゃ、殺せません、俺はもう殺し屋にはなりたくない、なんじゃと、ここまでの思う忘れおって、こうなったら二人とも殺してくれるわ、チャーズ、二人の動きを封じろ、天さん初めて思いっきり戦っている、僕も試合終わりまで見たい、 お前までが、わしに逆らうやつはどいつもこいつもぶち殺してくれるわ、チャウザーどけい、来た神仙人、はあ、ぐわ、この辺ちょっとね、いいとこなんだけど、詳しくは原作を見てくださいということで、はい、案ずることはないぞよ、あやつはあれぐらいで死ぬような弾ではない、さあ邪魔者は消えた、両者とも心置きなく試合せい、はい、すまねえ、ほら勘違いしてたみてえだな、師匠を裏切ってしまった、もう鶴も亀も敵討ちも関係ない、お前を殺すための戦いではなく試合に勝つための戦いだ、おめえ少しだけいいやつになったな、こうなった以上この試合は絶対負けることはできん、覚悟しろ、これで間違いなく肩をつけてみせる、はい、初めてね、こう殺し屋っていう夢からね、一人の武道家という、こうなんというか素朴にね、素朴というか真剣にこう強さを追求していく天津飯が生まれたわけですよ、ここでね、よっしゃ、連続回し蹴り入ってからのカメハメハを決めたい、よし、あ、連続技ガード、マジか、やばい、ガード、くっそ、連続技ガードってのもあんのか、なかなか一筋縄ではいかんな、よいしょ、残像剣カウンターガード、いやーピヨった、やっぱりピヨったか、やっぱ相手が、相手の技が入る瞬間に、よいしょ、きた、太陽剣、マジか、ピヨる、まさか、わあピヨったー、ピヨってばっか、えい、よいしょ、
連続回し蹴り入ってほしいな。あれ早い。よいしょ、もう一回。あーダメだ、いいようにやられちゃってる。やばい、いいようにやられちゃってるよこれ。くそ、よっしゃー入った。ピヨったな。よし、カメハメハいきます。カメハメハいけ、間に合え。よっしゃ、逆カメハメハ。これどっち強いのかな。やば、普通のカメハメハの方強いのかな。なんか消費する戦闘力の数が全然違うんだよな。ちょっともう一回、ちょっと待って、ちょっと待って。爆裂なんっけ、爆裂パンチだっけ、あれやってみたい。いった、オッケー。でも一回貯めてからの違う技ちょっと入力してみたいけど、あーダメだな、やっぱいかないな。はい、どうやらまともにやり合っては分が悪いようだな。言っておく、この技をまともに食らえばさすがのお前も間違いなく死ぬ。お前は殺したくない、だから避けろ。避けるんだぞ、冗談じゃねえ。俺は逃げるのは嫌だぞ。はい、来たね。はい、気候法だ、天さんやめて。やはりそうか、あやつ気候法までできるとは。まともに食らえばお前といえどイチコロだ、絶対に避けるんだぞ。あやつの言う通りじゃ、意地を張らずに避けるのじゃぞ。気候法を放った方すら死ぬかもしれぬ、恐ろしい技じゃ。でも無天老師様、悟空に避けろってあいつ何を考えてるんでしょう。あやつは武空術で自由に宙を置くことができる、おそらく狙いは悟空の場外負けじゃろう。うん、行くぞ。あー すげえ気だ。はい、ここで初めてこの気の概念っていうのが出てきた瞬間ですよね。このドラゴンボールのこのね、長い長い歴史の中で気っていう概念がここで初めて出てきたんですよね。気候法、うん、今のは、あ、ブブ隊がない。これは一体何という、これちょっとこの A をねちょっと変えてほしいっていうのもあるんだけど、ブブ隊が一瞬のうちに消し飛んでしまいました。さすがに凄まじい破壊力じゃ、カメハメハとは比べ物にならん。悟空がいない、一瞬消し飛んじゃった。いや生きておるぞ、気配を感じる。本当どこ、上空、はあはあ、上だ。はい、空中戦、さすがだ、あの一瞬でよくこんな上空まで飛べたな。すっげえ技だ、おめえの言った通り避けなかったら本当に死んでたかもしれん、知れねえ、死んねえ、残念だったな。お前はこのまま落ちるしかない。しかしもうブブ隊はなくなった、つまりこの試合の勝敗はどっちが先に血についた者の負けになる。しかし俺は武空術で自在に飛べる、勝負は明らかだな。はい、空中戦、自由の利かない空でお前に何ができるというのだ。おめえだって今の技で動きが鈍ってるはずだ。はい、逆カメハメハ。なんだとカメハメハなのか、何かと思えばカメハメハが、俺には通用せんと最後のわらがきか。はい、よいしょっていうね。孫選手、何度カメハメハの爆風を利用して天選手に体当たりした。どっちが落ちる、もうこの時点で天津飯は気を失ってるんだよね。両者落ちます、天津飯のやつ気絶してるみたいだ。勝った勝ったぞ。まあ待て、これは分からんぞ。しかし仕掛けた孫選手も一緒に落ちている、これはどっちが先に落ちるか分かりませんぞ。やべえ、カメハメハに力を使いすぎて体が言うことを聞かねえ。はい、孫選手先に地面についてしまいました。ちょっとこれ、これで終わり？マジで？あの原作読んだ人だったら本当にわかると思うんですけどね、ちょっとちっちゃいカメハメハをまた悟空が出して少しだけこう浮くんですよね。あ、ね、あの少しだけ有利になるみたいな。うん、
これでアナウンスのこの審判の人がね、あの悟空がちょっと有利になったみたいな感じさんね、感じになるんですけど、通行中の車に先に当たってしまうという不運がね、そこないっすねこれ。まあいいか。天選手、天津飯選手勝ちました、優勝です、天下一は天津飯選手に決定。はい、ではまた3年後にお会いしましょう、さようなら。なんかあっさりしてる終わり方だけど、しかし本当に惜しかったな。しょうがねえさ、負けは負けだ。本当に賞金の半分いらないのか。いらねえって、俺はどうせ金の使い方よくわからねえもん。本当にこの無欲というか欲のない人だよね、悟空は。しかしお前にはもらう権利がある。俺が勝てたのは運だ、実力では残念ながら負けていた。ははは、運も実力のうちじゃ。それに悟空もお前のような達人がおっていろいろ勉強ができたわい。へへへ、そういうこと。あ、いけねえ、じいちゃんのドラゴンボールと匂い棒忘れた。お前クタクタだろ、俺が届いてきてやるよ。すまねえ、サンキュー。ところでお主たちこれからどうするんじゃ、行くところもあるまい。よかったらわしのところに一緒に来んか、歓迎するぞよ。お気持ちはありがたいが、裏切ってしまったとはいえ、俺たちは鶴仙人様の弟子だった。のこのことそちらに行くわけにも行きません。チャーズとどこかで暮らしていきます。そうか。ギャー、なんじゃ？クリリンの声だ。どうしたんだ、クリリン。あ、クリリン。クリリン、どうしたんだ、おい。化け物だ。そこにあった袋から変な玉と武道会の名簿を奪って逃げた。ドラゴンボールと名簿し、死んでる。なに？はい、クリリン死にましたね。初めてのこのなんていうか仲間の死っていうかね、クリリンが殺された。そんなバカな。クリリンさんは必死に阻止しようとしたのですが、何しろ恐ろしいやつで。ちくしょうちくしょう、ブルマドラゴンレーダー持ってるか。ええ、またなんでこのタイミングでドラゴンレーダー持ってんのよ。まあ、キントン、まあ、待て、悟空、待てというに命令じゃぞ。命令無視。バカもんめ、クリリンを倒すほどのやつじゃぞ。武道会で力を使ってしまって悟空に勝てるはずなかろう。なあ、こんな紙切りらが落ちてたけど、クリリンを殺したやつ関係あるのかな。丸の中に魔の字、何かしら。なんじゃと、まさかそんな見覚えがあるんですか。こりゃピッコロ大魔王の紋章じゃ。ピッコロ大魔王、聞いたことがあるぞ。その昔世界を恐怖のどん底に叩き落としたという。しかし、そうじゃ。しかしピッコロ大魔王は二度とこのように姿を現せぬはず。名前は可愛いがとんでもなく恐ろしいやつじゃった。しかし若い頃、わしは鶴仙人の師匠、ムタイト様が魔風場を編み出され、大魔王を電子蛇に封じ込めたのじゃ。己の命と引き換えにな。ピッコロ大魔王が再び蘇るわけはないはずじゃ。電子蛇はこのわし自ら海の底を深く沈めた。クリリンを殺したやつが大魔王の手のものだとしたら、悟空のやつやばいんじゃ。それにしても奪っていったものが気になるの。そうか、分かったぞ。やつは魔風場を恐れておる。魔風場を使える達人に封じ込められることを恐れておるのじゃ。だとしたらその名簿にある全ての武道家を殺すつもりか。そのつもりじゃろう。死ぬなよ、悟空。いやー、ちょっとこれいよいよクライマックスというか来ちゃったね。クリリン死んじゃったけど、初めてのこの仲間の死、ドラゴンボールの中でね。これかな。はい、この先何が待ち受けるのか。じゃあちょっと時間ね、今回長くいっちゃったんですけどね、天下一武道会は終了。次からピッコロ大魔王編ですね。はい、というわけで今回ここまでにしましょうか。あー、ちょっと待って、イベント表見ていきます。全部終わってからにする、それとも。いや、でもまたピッコロ大魔王編もちょっと長そうな気もするからな。あ、でも未経験イベントさ、あと24しかないから、そんなでもないか。意外ともうあっさりっていうか、あっという間に終わっちゃうのかな。ちょっとわかんないけど、
どうでしょうか。どの辺まで行ったっけ。天下一武道会、この辺かな。うん、まあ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 全部済んでるわな。オッケー、よっしゃ。じゃあいよいよもって本当に終盤ですね。はい、まあ今回ここで終わりますけども、じゃあ次回ピッコロ大魔王編ということでお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。